よろしくお願いします。元気にしてました？髪切ってないよ。ちょっとね、ありがとうございます。ちょっとね、今日少しやりたいことがありまして、この画角になってるんですけど、ちょっと早速いいのかな？いいですかね？一ネタ、一ネタ。いいですか？よいしょ。じゃあちょっと立たせてもらって。聞こえますかね？聞こえますかね？じゃあちょっとここら辺から。Here we go. Come on. Here we go. Come on. 取られてたまるか、大好き牡蠣はるか、ナナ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 生配信。いきなり出てきてごめん、誠にすいまめん。戻ります。よし、今日の乃木曜日始まります。聞こえましたかね？見てくださってる方がいるか分かりませんが、毎朝水曜日にちょっと「ザ・タイム」という朝のね、番組に出させていただいてるんですけど、なんだこいつって、ありがとうございます。 そこでね、ちょっとやらせていただいたジョイマンさんをちょっとリスペクトして、今回はちょっと乃木曜日特別バージョンをやりました。聞こえました？さすが強メンタルって書いてある。取られてたまるか、かけはるか、どうでしょう。 ちょっと待って。 ああ、恥ずかしい。これから、ありがとう、ありがとう。そうなんですよ。ちょっと恥ずかしさが抜けませんので、次に行きます。 何してました、今日皆さん。何してましたかね。私はさっき、本当にありがとうございます、ありがとう。私はね、さっきまで菅原さつきちゃんと池田テレサちゃんと一緒にちょっと遊びに行ってたんですけど、遊びというかちょっとね、お出かけして、それでそのまま急いで走ってきました、ここに。でもさ、どうなんでしょうか。もうなんか毎日一日家にいること。 ああ、そっか、インフルエンザとかもまだ流行ってるんですね。気をつけてください、皆さん。そう、修行してた、修行してたんだ。あ、でも滝行やってみたいとか言ったらあれかもしれないけど、一回いろいろなんかもうやってみたいことが多すぎて。明日パーマかける、あ、いいな。私あの小学生の時に一回パーマをかけたことがあって、こういうパーマがかかると思って小学生の時に美容院に連れてってもらったんですよ。そしたらパーマってやっぱかかりたての頃ってすごいじゃないですか。だから私もこういうゆるふわな髪になると思って小学生の時パーマかけに行ったら、こんなんなって、本当にすっごいぐるんぐるんになって、大泣きしながら3回ぐらい夜シャンプーした記憶があります。でもすぐにこんな感じに戻ったんですけど、その時はもうショックすぎて学校行けないよってずっと言ってましたね。パンチパーマじゃないです。 そう、あ、学校も始まりましたよね。そうですよね、もう9月ですもんね。そう、
学校頑張ってください。お仕事とかもね大変だと思うんですけど、はい、ということで早速乃木曜日選手権行こうかな。はい、今週の競技は吹き戻し対決です。だそうで、縁日などにねよくあるこの笛のねおもちゃ、え、やったことあります？私初めてなんですけど、よいしょよいしょよいしょ、ありゃりゃ、はい、これが吹き戻しってやつらしいです。これを一番長く吹き続けられた人が優勝だそうです。どうですかね、やったことある人いるのかな。これちょっと吹いてみていいか、なるほど、こういうやつらしいです。今はねレノさんとあやめさんが今週やってまして、6秒と10秒、これを超えたらいいのかな、いけるかな、いいですかね。ありがとうございます。ちょっと早速いきます。緊張する、せーの、なんてシュールなんだろう。どうですか、21秒74らしいんですけど、えあやめさん6秒。ちょっと待って、えなんだこのシュールな時間、笑っちゃいそうになっちゃった。わーい、今は1っぽいです。何秒だっけ、さすが陸上部って2ヶ月でやめたのでいじられてる。はい、ということで今のところ1位ですけど、何も手応えのない1位でした。すいません、ディスってないです。はい、ということで以上乃木曜日選手権でした。そう、やったことある人いるのかな。これって何をして遊ぶものなんですかね、服だけなのか。まあでも楽しかったです。はい、伸びきらなくていいのってどういうことだ、この3つのやつかな、伸びきるとかあるのかな、ごめんなさい何も分かんないや。じゃあツアーの話しようかな。先日というか真夏の全国ツアー2023が終わりまして、初めてこう神宮も4日間終えたんですけど、そうだな、もう終わったのが寂しすぎて、多分こうツアーのない寂しさのせいで外にめちゃくちゃ出るようになっちゃいました、ツアー終わってから。なんかねやっぱり1年でも本当一番好きなんですよ、ツアー期間が。だからもうライブがすごい好きで、ツアーが一番やっぱ1年で好きなので、もうあと1年後かって思うとめちゃくちゃ寂しいんですけど、でもそれこそめっちゃやっぱ先輩たちとすごい仲良くなりましたし、今日ブログでレンカさんとの写真あげたんですけど、
綿花さんとかも一番距離が縮まったんじゃないかなってくらい、本当にやっぱポジションが横なことも多かったので、こうオイルシャンプーの時とかずっとこう綿花さんにもたれかかる最後のポーズでなんですけど、ずっとお腹をぎゅうぎゅう抱きしめてました。でも本当に薄いんですよ綿花さんって。だから抱きしめてるのに抱きしめてる感覚がなさすぎて、本当にそこがね、もう私がお腹を折っちゃうんじゃないかなって思いながら抱きしめてました。めちゃくちゃ薄いんですよ本当に。あと顔が本当に可愛くて、結構毎日毎日ライブ前にリハーサルをするんですけど、なんか結構やっぱメンバーみんなすっぴんだったりするんですよ。でみんなもちろんなんか可愛いんですけど、なんか光ってて見えないんですよ蓮華さんが。リハ映像でなんか白くて発光してて、もうそれがあまりにも綺麗すぎて、いつもみんな5期生モニター前に張り付いて蓮華さんが可愛すぎるっていう話を ずっとしてました。本当に可愛いですね。あとやっぱりMC のタイミングとかでよくちょっとしたネタみたいなのをちょいちょい入れ込みながらライブをやってたんですけど、例えば愛知だったら「手羽先」とか、神宮も「ポージング」みたいな ちょっと意味の分かんないネタをね間に入れ込んでたりしたんですけど、こういっつもライブ終わった瞬間になんかそれこそ手羽先とか割と誰も笑ってくれてなくて、お客様が来てくださったみんなが多分私が何をしてるのかも分からないじゃないですか突然で。ああ手羽先手応えなかったななんて思って、こうライブ終えると真っ先にこう C さん久保さんがこうわーって走ってきて、「ミクあんた120点だよ」っていうのを MC があるたびにもう急いで走って言ってくださるんですよ。もうねいつもいつもいっぱい褒めてくださって、もう愛がねちょっと深まりました。本当に優しいんですよね C さんって。美味しかった、食べ物もいっぱい食べちゃったな。やっぱり揚げもみじと、あと神宮で出たタンのこう串に刺さったやつがもうめちゃくちゃ美味しくて、ずーっとそればっかり食べてました。どうでしたかね、来てくださった方いますかね。あ、そうだ、白米様もねやらせていただいて、大好きなね、ちょっと松村さんもその白米様も大好きなのでお米になりました。一誉れ。どうでした？楽しかったな。メンバーもね、もうやくぼさん久保さんあーやっていうもう大天才好き好きメンツで嬉しかったです。あ、パッションフルーツもねちょっと、テイスト的にはなんか真逆、ジャンルが真逆なんですけど白米様とは。ちょっとね、かっこよかったですか？ ミルキーアヤ可愛かったよね。可愛かった。そう、最後にはドッキリなんかもね、仕掛けられちゃって、一人で最後までお米になってました。ちょっと悲しかった。嘘、嬉しかった。そうなの、楽しかったよね。そうだからありがたいことにそのバンドエイドをみんなでこう披露させていただいて、全公演バンドエイド披露させていただいたんですけど、毎回こうやることを歌割り割と自由でやること決めてなかったので、いつもその場であるのと
遊んでました。ずっと可愛い。あるのアンドロイドめっちゃいいですよね、夏にぴったり。何今キノコに文字がついてた。あ、そっか、考えないようにするも初披露でしたね。いやあの曲もう大好きすぎて、自分たちの曲なんですけど移動中とかずっと聴いてます。本当にあれが好きですし、こう一人ずつのね歌割りがあるんですけど、それも鬼滅曲で初めてだったので、やっぱねみんなの歌声が好きすぎて本当にいつもそれに浸りながら聴いてますね。あれめちゃくちゃいい曲もらえてありがたいですね。そうだ、そして9月9日土曜日のね23時から NHK のベニューさん出演させていただくんですけど、ちょっと楽しみです楽しみです。あ、今日が木曜日か、木金土2日後見てください。ありがとう。そう、あとそうだ、先ほども言いましたが水曜の朝6時からですねザタイムにも出演させていただいているので、よかったら一緒に早起き頑張りましょう。頑張ろう。どうですか、早起き6時って早いか。早いですよね。でもみんなもう学校とか始まってるとそれくらいなんですかね、起きるの。私はもう中学校とか高校とかずっともう8時近くに起きて走って行ってましたので、6時なんて早いんですけど、頑張りましょう。よかったら。うわ、いつも早いね。あ、昼夜逆転ね、夏休み。私も毎年してたな。あれって戻すの大変ですもんね。あ、みんな二度寝してるんだありがとう、そのために起きてくれとるってことか。ありがとうね。そっかそっか。あ、そうだ、宿題がねレノさんから出てたんだった。じゃん、1ヶ月お休みをもらえるなら何したいですか。1ヶ月、1ヶ月はちょっと多いなって思っちゃうな。1ヶ月か、何ができるんだろう。あ、日本を全部回りたいです。あの行ったことない県を全部回ります、1日ずつかけて。なのでまず九州は行った、全部行ったので、九州以外の県をこう1日ずつかけて旅行していきたいですね。あんまりなんか海外旅行したいなってあんまり思わないタイプで、それよりなんか日本を回りたいなって思うタイプなので、多分日本を一周します、1ヶ月もお休みがあったら。でもあんまりなんか手持ち無沙汰になっちゃうかも、こんなにお休みがあったらですね。嬉しい、可愛いレノさんの文字が。レノさんはもう本当に遠くから見てもレノさんって分かりますね。スタイルが良すぎて。はい、ということで私も次は次回メンバーの宿題を出していこうと思うんですけど、次明日のメンバーはドゥルルルルルルパン、柴田ゆなさんです。わーい、ゆなさん、何にしよっかな、何がいいかな、宿題。何がいいですか、ゆなさん。何がいいかな、ゆなさんってマジで本当に私が言うのもあれですけど、あの赤ちゃんみたいで可愛くて、本当にまず肌がツヤツヤ
なんですよ。本当にもちもちツヤツヤで、前髪上げた時にできるここのなぎにもあるんですけど、この赤ちゃんみたいなふわふわの髪の毛がもう可愛すぎて、いつももう可愛いなって思っちゃうんですけど、性格めちゃくちゃお姉さんでよくね助けてくれます。何にしようかな。皆さんとか夏何したんだろう、お休みの日とか。それにしようかな。夏休みは何をして過ごしましたか。これにします。お休みの日何をしてたか聞いちゃいます。ミクハラいいのかな。ミクハラって呼ばれてるの。ミクハラってなんだろう。ミクハラ、ミクハラスメント。ミクハラスメントなんかしたことないけどな。バスケね、バスケ確かに面白かったですよね。ハラスメントか、ミクハラって呼ばれてたんだ。確かに凪にはねよくしちゃいますね。可愛いの見たいから。ミクハラ受けたい。いいよ。あーやが言ってたの。あやか、確かに申し訳ない。私はね夏休みに福岡に帰ってました。福岡にね夏休み、お休みをちょっといただいたので、それでですね、なんと私の実家にですね小川彩ちゃんがやってきました。小川彩ちゃんと一緒に福岡に行ってまして、それこそ聞いてください、小川彩ちゃんが行きたいって言ったんですよ。はい、ということで私の生まれ育った町に小川彩ちゃんが来まして、私のね家で一緒にね過ごしちゃいました。びっくり。もう私がいつも通っていたお店とかにね彩ちゃんをこう連れてったりもしたんですけど、すごい不思議な気持ちになりましたね。楽しかったです。またね写真とかね載せますね。たくさん思い出があるので。そうなのよ、本当にね最近はなんか娘を超えて妹、妹、娘は超えてないか、娘のような妹のような感じ、そうだってさ、本当だよ、持ってないよ、持ってない。なんかさ私が言うと持ってるみたいだよね。確かに、でもね本当なの。親がね福岡行きたいって言ってくれたの。そう、あそうだ、日曜ね久しぶりにニグリもありますので嬉しい、楽しみですね。そう、あやもね重いからね。みんなひどいな、全然誰も信じてくれない。言わせとくかとか見えたんだけど。本当だから、そう本当なのよこれ。そうなんだよ、ご飯もねいっぱい、もう2日連続もつ鍋も食べたし美味しかったな。そう、そこで卓球もした。そうなの、あもうすぐ誕生日だって、おめでとうございます。お誕生日いいですね。8月はねお誕生日すごい乃木坂も多かったから毎日幸せでした。毎日、そっか、もうすぐ秋か、早いな。秋何したいかな。でももうお芋が好きなのでさつまいもとかいっぱい食べたいですね。
あと3分？本当だ、早っ。まだ3分ぐらいしかしてない気がする。早いね。30分ってこんな早いんだ。やだな、みキュンキュンしてみキュンキュンなんか久しぶりにやった気がする早い。あーや呼べばよかったな。乱入してないな今日は。ぬいぐるみ、あ、ぬいぐるみ、あ、いた。早いね本当に。やばいね、大した内容全然喋らず終わっちゃった。はい、ということでもうそろそろ木曜日、木曜日終わりのお時間がやってきてしまいました。早い。いやー、なんか前回の乃木曜日いつだったっけ。結構なんか久しぶりだったのでめちゃくちゃずっと緊張してたんですけど、始まると楽しかったですはい、次回の乃木曜日の配信時間は決まり次第ショールーム公式 X でお知らせします。ということで、何しよう、あと2分、何しよう何しよう、何したらいい？やだちょっとジョイマンは、ジョイマン多いなジョイマン今やだ。嘘、嫌じゃないですよ、リスペクト本気でしてますのでね。2分間ジョイマン、やばいやばいやばい。ジョイマンしかない、ジョイマンかポージングしかない。なんでもっとさ可愛いことリクエストしてよ、みんなネタじゃんえ、なななな、何にしようかな。ななななななな、なな、七転び八起き、はあやばい、ちょっと待って、コメディアン、確かに米だけにね、米だったしね。どうしよう、シーンって書いてある、なんでシーンって言うのひどいわ、ほらあと1分で終わっちゃうんだよ。ありがとう、ありがとう、ピン芸人じゃないです、ウィンク、あ、こういうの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 、うん、誰かの真似してもダメ、うん、ごめんなさい、変なの拾っちゃった、でへっやばいちょっと待って、もう終わっちゃうよ。最後は神宮でポージング、神宮でポージング、はい、ということで今日のお相手は一ノ瀬美久でした本当に大丈夫かな。ありがとう、見てくれて、またねと、あれちょっと待ってね、あ、できた、ありがとう、バイバイ、またね。